こたわる機械症状を街で見つけた。彼女の名はハーティ、話はできるみたいだ。彼女は心を持つアンドロイド、そうやって作られたがどうやら不完全らしい。そして彼女は研究者に捨てられた。心なきアンドロイドはもう世にはびこっていた。遠投というよりそれはもっともったな。聞き捨てならないいくつかの言葉を除いてはどうして私は生まれたの。どうして私を作ったの。どうして私は一人なの。教えて叫ぶ彼女の目からは涙が。彼女には心が宿っていた。そこには確かに悲哀の心が。もしかした心を失ったのは僕ら人間なのかも知らないな。星影です。よろしくお願いします。